よし、オッケー、ヤッホー、キラキラとハートもありがとうございます。 ありがとう、みんなありがとう。こんばんは、見て、初めてじゃない、こんなちょっと甘めのお洋服着たのは。そう、どうして今日はこんなに画面と私が遠いかと言いますと、何をすると思いますかね。ちょっと待ってね、私ね、コメントがちょっと遠いから見えづらいと思うから、もう一つの方で見ますので少々お待ちくださいね。あ、キヌダルもありがとうございます。いっぱいありがとう、ありがとう、いっぱい、すごい、わー、すごい、いっぱいありがとう。ありがとうございます。ちょっと待ってね、あ、あ、これで OK、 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 はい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 、これで見えるぞ、見えるぞ、こんな、あー、キヌダルもすごいいっぱいありがとうございます。スタコレ送ってくれたの今、さっきね、開いたんだけどなかったから、もう一回見よう。あー、ありがとう。え、あ、I love you だって、ありがとうございます。キヌダルもありがとうございます。よいしょ、これで OK。 え、すごい、このさ、新しいスマホに慣れてしまったらさ、こっちのすごいちっちゃく感じる。うん、2つ、あ、あ、あ、見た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 、あ、もらったもらった、ありがとう、ありがとうございます。あ、流れ星もありがとう、すごいいっぱいありがとうございます。そうそう、でなぜこんなに画面が遠いのかと言いますと、たこ焼きを作ろうかなと思いまして。そう、どうですか、ちゃんとたこ焼き器はあるんですよ、あまり使ったことがないのですが、じゃーん。さあ、無事届いてるよ、ありがとう。私さっきね、自分の声のやつ当たったけど、それを聞いたのね、やっぱ自分の声ってなんか不思議だよね。あとね、私ね、あー、I love you、 ありがとうございます、ありがとう、ハートもありがとうございます、たくさん、そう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 、つけ忘れてた、眩しい、眩しい、眩しいよ。そうそう、で、このホットプレートですね、かわいいんです。何、なんでそのレター、お手紙みたいなの、ありがとう。そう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 、そうそう、金のたこさん、ありがとうございます。そうなんですよ、金色に、そう、金のたこにかけてのたこ焼きなんですけども、かわいくない、これ、これくじ引きした時に当たったやつな。そう、あー、たこ焼きありがとうございます。おめかししてる、そうなの、でもちょっと髪の毛そんなにしてなくて、とりあえずあの髪の毛とかをしてからね、配信するよって話なんですけど、まあ、今からしようかなみたいなね。そう、たこ焼きはその準備が終わった後です。はい、まあ、何をするかっていうのを伝えただけですので、はい。なんかさ、ここだと顔映んないよね。そうだよ、エプロンするよ、ありがとう、教えてくれて、ちょ、あるんだよ、あるんだよ、ちゃんと。もうエプロンしちゃっていいの、先メイクする、メイクは結婚してありがとう、悩んであげる、嘘。何百年後かで、めっちゃ可愛いでしょ、可愛いでしょ、ありがとう。そう、ラストはタコパにしようと思います。じゃあちょっと待ってて、取ってくる。あー、金のタコさん、ありがとうございます。いっぱい、何百年後、そう、何百年後やね、何年後がいい。何百何十年後、よいしょよいしょ、ここにね、いっぱいあるんです。配信だからやっぱ、悩むの、
よいしょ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 、へへへへ、え、清楚に見える、やった来世で結婚、そうやな、来世かな、まあ、夢の中で結婚式あげようぜ。お、違う、愛が足りないのじゃないの、愛は伝わってるの。あ、流れ星ありがとうございます。うん、前座の時もこれだけ持って歩いてるなんかね、あ、じゅっちゃんありがとう。なんかさ、あの生誕のバッグがめっちゃでかくて、そう、靴も入るし、メイク道具も入るし、おやつも入るし、なんかね、あのその着替えた服も入るし、めっちゃ便利すぎて、生誕のバッグで持ち歩いてますいつもそう、全然行く時も生誕のバッグで歩いてる。そうなんです。わー、流れ星ありがとうございます結婚しようねって、あ、そうだね、リア工枠目指しとるから、そうやったね。確かに慣れてないんだよそうなの、入るのめっちゃ、あー、金のハートありがとうございます。じゃあ今日はメイドさんみたいになってたこ焼きを作ろうと思うから、ツインテールにしましょうかね。みんなツインテール嫌じゃない？大丈夫？ブランドのお洋服じゃないんだよねこれ実はそう、ブランドじゃないのよこれはね、2年前ぐらいに買ったのそう、あんまりね富山でこの服を着る機会がなく、そう、本当に着にくかったから、私の顔的にもなんか似合わないって言われてた。ずっと封印しちゃったんだけど、まあ配信ではね着ようかなと思って。なんですよ、久々にねこの洋服を着ました。あー、俺の嫁ありがとうございます。いいよねその、お、守りたいこの笑顔ありがとういいよねそれ、気持ちがね伝わる。似合うけど、思うけど、本当よいしょ、結婚して「いいよ」って言えばいいの私も一切多不正すればいいのか。なんかね、萌え言葉とかさっと出てこないのがねあれなんだよねわー、ば、あの、は、ありがとうございますお花、ハートありがとうございます、ありがとう、いっぱい。ではでは、そうみんなと結婚、みんなと結婚しようか。じゃあ今私に結婚申し込んでいるのは何人ほどでしょうかこんにちは、ありがとうございます。あー、誰もありがとうございますありがとうございます。金のだるま、黄色黄色、はーい、だってあなたお嫁さんいっぱいおるやん。よいしょ、お、結婚して2人目、あ、3人目かな、3人目。次は誰でしょうか。キアの夜公演の DM 全然何回も見てじゃあ今のとこ3人ほどですね、私に結婚申し込んでいる方は3人で結婚式あげようかあと少しです。そうなんです、あと少しなんです。うん、4期生推しじゃなければ結婚いいよ
結婚して 4人いる。いわゆるラストですね。やりきった感想、まだやりきってなくない？まだ7時何分まででしょ。まだですね。ツイン叶わないの分かっていいかやめとく。え、でもさ、申し込むだけ言うだけただだから言っちゃおう。え、何今12位に行ったのか。ありがとうございます皆さん。4期生じゃない、結婚ちょっと待った、お待っただって。4期生ジェラしか見てないので、4期生私しか見てない人なら何人もいるさ。よいしょよいしょ。え、やだ、私がツインテールしてる。大丈夫。似合ってる。やーんやーんとか言っちゃった。もう大丈夫かな、なんか不安になってきた。あんまりジェラ見てて3期生のある方の圧が。確かにジェラちゃんと丸々と丸々しか見てない、ゆわちゃんとあおちゃんしか見てない。へえ、なんか最近ももちゃんとかメリーのこともサホのことも可愛いとか言っちゃって。可愛い、ありがとう。私は知ってるよ。ジェラしか見てないよ。知ってるよ。そう、目合わなかったんだよね。あ、ハートありがとうございます。そう、確かに劇場じゃ髪の毛固定だからね、このツインテール。そして私もういつか、もう次いつやるか分かんないツインテールだから、だいぶレアだよこれ。でもツインテールさ、あー大丈夫、本当になんか本当にツインテールって感じなんだけど本当に。あら珍しくツインテールだ。そうなの、ツインテールなの。大丈夫、これ大丈夫、顔と合ってる、不安なんだけど。ケンの誰もありがとうございます。こんにちは、初見さんありがとうございます。あ、そうじゃ、受付で言ってない、ツインテール作ってる時が素晴らしい。作ってる時が素晴らしいの、今は。あ、流れ星もありがとうございます。レアなツインテール、本当にレアだからね、私がツインテールするのなんて。本当にもうね、ちょっとさ、たこ焼きのさ卵冷蔵庫入れてない。でもまあ、もう売ってるお店も冷蔵庫に入ってないからいっか、大丈夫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 。4日の前座は目合わせに、にあせてにあけます、にあけて、にあけてください。目が合わなかったの、楽しかったから。よし、これで完成ですね、私のツインテール。マジレアだからみんなね、レアだからねこれ。え、そう、たこ焼き器で燃えないようにもツインテール。え、待って、めっちゃ長い髪の毛、やばい、なにこれ。大丈夫これ本当に私、たえ、大丈夫、不安すぎる。似合ってる。似合ってますか、大丈夫ですか。え、ちょっと待って、なんか髪の毛につけれる何かないかな、ちょっと待ってね。この前の赤色のリボンさ、使った後私どこやったっけ。どこやったかな、なくしちゃってさ、それつけようと思ってたんだけど、ちょっと季節的にはさ違うかもだけどさ、あった、思った以上に。確かにそう、そうなの、自分でもそうなの。よしよし、何後頭部に燃えって。よいしょ、
こんな感じ。なんかここピョンピョンしてるね。パチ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 。ここのピョコンはちょっと隠せないかもだね。まあいっか。どう？ここにつけた方がいいのかな。どこにつけたらいいんだろう。ここかな。あ、ここだな。どこどこ、これこっち2つにつけるのもおかしいよね絶対。こんなか、ここか。はい、後頭部マニアってあーしてきた。じゃじゃじゃーん。へへへへもう本当に似合ってんのか似合ってないのか分かんないレベルのツインテールなんですけど、大丈夫ですか本当に私がツインテールしても清楚なツインテールですか。それはそれは可愛い。ありがとう。じゃあ可愛いということで、こんにちは。うん、こんにちは。ワンちゃんさ4期で一番長いよね今。幼く見える？マジ？確かに。あれあんまり昔はツインテールしてなかった。何歯になんか詰まったって。詰まってないよ。あ、金の旗ありがとうございます。リップ塗ったらだいぶメイクした感出ない？わかる？なんかね、お昼ご飯何食べた？食べてないのよ。それが今日朝野菜生活飲んだぐらいかも配信であれ以来何も飲み物以外口にしておりません私。ニヤ着てたら怒られたの。あー、金のだるまありがとうございます。こんばんは、ありがとうございます。ごめんよ。木のだるますごい、すごいね。ありがとうございます本当に。あー、だるまありがとうございます。そう、10時っていうね、中途半端な時間にやったからね私。どう？可愛いですか？心配なんですけど、可愛いですか？大丈夫ですか私。こんばんは、じいちゃん可愛い。ありがとう、いいね嫁。オッケーオッケー。まあ可愛いということでオッケーですかね。まつげが割れてる。あ、キノダルもありがとうございます。あ、流れ星もありがとうございます。よし、じゃあメイクも終わったということで、どう？メイクしてる感ある？あります。あ、キノダルもありがとうございます。こんな感じでエプロンをつけていきます。このエプロン可愛いんだよね、レースなの。めっちゃ可愛い。ほら、わかる？この前絵で描いたやつ。絵で描いたやつだよ。あ、これこれこれ。ほら、エプロンっぽくない？
これこの前絵で描いた私のエプロンって説明したんだけど、このエプロンがですね本当に似てるの、似てるの、ほらわかる、わかる。そうなんですよ。こんな感じですね。食パン、食パンエプロン。どういう名前ですか。ホタルイカ並みの宝石みたいな輝き、本当嬉しい。わかる？あ、よかったよ。よかったよかった。やっぱ私絵うまいんかもしれん。それは嘘だけど、嘘ですが。ねえ、私本当に大丈夫これ今日。大丈夫かな。心配だぞこれ。私の字もレアだね確かに。あんま字書かないからね、字が汚いの分かってるから書かないの。あ、面白い。ちょい実習とかさ、このエプロンつけてたの、みんなに可愛いって言ってもらえたよ、嬉しいね。から私の学校のあまり言ってると絵描き担当になるよ。あ、じゃあ言わないでおく。特徴値は宝だよ。そうだよ、初めて私が描いたやつだと思う。あのスマホの写真ホルダーに入ってたもん、その描いたやつ。そう、私うちは描いたら写真撮るようにしててさ。何これ、リボンがうまくできないよ。全身を見てみたい。ダメ、下ズボンだから。下ズボンだからダメ。これのスカートをね富山に忘れてきたの、だからダメ。まあでも、あ、でも大丈夫かな、立っても大丈夫。こんな感じ、多分これ後ろ。センスのお嬢らしさ出てます。やった、嬉しい。それはそんな嬉しいこと言ってくれんの。こんなんです、かわいいでしょ、ほらわかる、まあ、このレースとね、はいはい、こんな感じ。まず自分も面白すぎ。はいはいはい、あ、頑張ってください、ありがとうございます。では作っていきます。では商品紹介から。あ、かわいい、ありがとう、かわいい、本当楽しい。下はね言えない。あー、ハートありがとうございます。センスをやった、え、センスを、本当嬉しい。ずっとね、そうそう、でも誰にでも言われる、友達にも清楚って言われるもん、ちなは清楚だねって。図星とか言わねえよ。タコも買ってきたんだよ、値段も隠しとこっかな。あ、いや、はい、こんな感じ。今からタコ切らなきゃいけないんだけどね。天かす、あとで自撮り、確かに自撮りする。あとは普通にちょっとパンとか買ってみた、私が配信の後で食べるやつとね。何これ、なんかカルピス買ったらさ、対象商品たまごっち集めよう、だって可愛いんだけど。可愛い、ゴミ袋だ、これにしよう。パン入れないよ、パン入れませんよ、私は。待ってね、紹介しながら勝たしていくわ。意外とさ、もう一個のスマホで見なくてもさ、普通にここにいてもコメント見れちゃうから、閉じようかな。あ、そうなん、なんか久しぶりにさこういうジュース飲むからさ、そうそうなんだ、三両だったんだ。だからさ、たまごっちは懐かしくない。はい、じゃあ見て、竹串。
よいしょ。うわほら、たこ焼きこれね、これ全部入れたら100個できちゃうんだって。100個、てかたこ焼きするなら絶対メリーも来たかったよ。メリーずっとさたこ焼きしたいって言ってたもん。ソース、ちょっとたこ焼きのソースがなかったからさ、許して。あとは卵ですね。5月10日までです。5月10日までのですですです。はい、うん、そう、私もだよ。あ、でも最初に流行った時か、そっか、私もね、たまごっち4台ぐらい持ってた、首にかけてたもん。なぜ買いだってちょっとなんか大丈夫かなと思って。そんな変なとこ突っ込んでこなくていいよ。よいしょ、何やな、見てなかったことにしてね。はい、はいはいはい、約30年前か。そこが一番最初に流行った時。じゃあ2番目に流行ったのは、私が流行ったのは何回目ぐらいなんだろう。私も小学校の時に、うん、はい、こんばんは、ありがとう、黙ってなくていいよ。はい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 、じゃあね、手元が見えるか見えないかなんですけど、ね、顔と手元どっちを見たいんだい、みんな。よいしょ、なんか楽しい。じゃあちょっと今から1時間で作っていきますね。ポリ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 、おりゃ、これだ。どっちも可愛い、ありがとうね。どっちも見せられる、このぐらいがギリじゃない、わかんないけど、ちょっと待って、やってみる。このたこ焼きさ、配信終わったら誰か呼ぼうかな。そのぐらい、あ、でもついてる、もしかしてなんか匂うぞ、ついてる、気をつけよう。匂いする、ちょっと待って、なんか警報器ならないか不安になってきた。大丈夫だよね、ちょっと換気扇もつけてくるし、ちょっと戸も開けるわ。ちょっと待ってて、ちょっとレッスン着映るのやだな、ちょっとやだな、どうしよう、ちょっと待って、ちょっと隠しながらね、ギリギリまで隠しながらね。よし、オッケよし、オッケー。下が映っちゃう。うん、大丈夫、ちょっとずれたところにある感じだから。見えんかった、暑い、ちょっと暑かった、下ジャージ。だって上しか映んないもん、スカート富山に忘れたし、この前履いて帰ったらさ、こう脱いでソファーの上にかけて新潟戻ってきちゃった。あ、ハートありがとうございます。ついみんな好き、え、なんかあったかくなってる、どうしよう。
これどっちが正解なの？これがついてる。わかんな。え、どっち？このホットプレートの使い方からまずじゃないこれ。大丈夫これ。え？あったかいぞこれ。ホットプレートはいつもね、あんま使わないんです私。使い慣れてなくて、ちょっと私です。カチカチ言ってる、カチカチ言ってる。これはついてるぞ、これはついているぞ、これはついているよ。うん、ついてますね。はい、ついてました、すいません。コンセント、え、コンセント入ってるや。あ、ついてるわ、怖え。よし、OK。 あ、ハートありがとうございます。ちっちゃかわいい、ありがとう。ツインテールしたの今日。なんかあったかくなってきてるけど、ちょっと一旦切りますね。あ、でも熱くなる前に時間かかるか。じゃあいいや。はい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 、この容量の悪いね私ですね、すいませんね本当に。タコ切ってない、切ろう。そうじゃん、私なんで立ったのさっき。もう、はいはい、ボウルにねこれを入れますが、入れますが、私は100個も作らないですので、まあ適当な目分量で入れていきますね。はい、卵1個目割ります。待って、順番合ってる？お水もいるじゃん。割ります。あ、大丈夫大丈夫、目分量ですればできるから、できますから、大丈夫です、安心してください。てかなんかまたついてんだけど、なんで？これつけても消してもどっちでもつく感じのやつ、これどういうこと？怖いぞ。え、1個でいいかな。50個分でしょ卵2個で。じゃあ1個でよくない？え、どうする。いや、入れとく、入れといて損はないよね。まあもしね、たこ焼き作りすぎたらね、冷凍しちゃえばいいんだよ。ってことで2個入れました。ティッシュ、ティッシュ、私ティッシュもどこやったかわからんしね。1個で良さそうな気もしたけども、私はもう2個入れちゃいました。あった、ティッシュ。多分これね、ママとパパが見てたら大丈夫大丈夫大丈夫、あーアホやなと思ってるやろ。とりあえず、ね、持っても怖いからコンセント抜く。え、意味わかんない。見て、今日本当はホットケーキにしようと思ったの。でもやっぱこの時間にホットケーキもなーって。そう思ってやめた。はい、卵混ぜたよ。なんかまだあったかいんだけど。じゃあさ、ちょっと卵冷蔵庫入れるのとさ一緒にさ、ちょっとあの包丁とか持ってくるから待ってて。ちょっとみんな目つぶって、立つから、立つから。よいしょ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 、オッケー。
なんかすごい病院みたいな香りする。これ消したよ。ツインも可愛いな、本当ありがとう。そう、私のツインめっちゃレアだからズボンにキャップ萌えとかやだ。ほんと見ててめっちゃ楽しい。ほんとに、じゃなんか病院の香りがするの、ホットプレートが。もうほんとにみんな絶対ハラハラしてるでしょ、私がさ料理するから。じゃあのたこ焼きとかほんとにあんまやらなかったの今まで。タコ洗うの？なんかまだホットプレートなんか喋ってる。カチッカチッ、えコンセント抜いたよね私。え抜いたよね。もう抜いてるわ。料理できます私、料理得意なの。私の得意な特技に書いてあるでしょうが。生じゃないよ。多分煮だこって書いてある。煮だこって何？合ってるよね。鉄板、うん、使ったことあるからあるよ。うん、洗ったよ。大丈夫大丈夫。ねえ、箸も持てないわマジで。それ誤解。持てるから使ってないだけ。そうだよ、料理検定3級持ってるもん。私できるよ。4級も持ってる、3級も持ってるからね。本当にもう本当に本当にもう。じゃあ目分量で入れてきます。煮だこって何？煮だこってさ、茹でなきゃいけない感じのやつ。まあ確かにね。うん、筆記もあるよ。何煮だこ、どういうこと？煮だこってさ、まずい。もういいし、もう自分の思うままに作るから、みんな見てて。みんな見てて、私の思うままに作るから、まあ見てなって。うん、そうなんだよ、まあ、とりあえず混ぜるから。でしょ、煮だこってそれでしょ。だってスーパーで聞いたもん。何？ファイトファイト、ありがとう。煮だこ、そうよ。本当にね、もう紛らわ、私本当にあのね、あれなの、私がそうだと思ってることも、そうじゃないのって言われたら、あそうなのってなっちゃうから。え、赤くなってる、赤くなってるよ。何？これだよ。これはだって煮だこって書いてあるもん。確かに私優柔不断だわ。うん、それだわ、思いつきでやっちゃうの全部。それはね、ずっとママにも言われてる、計画性がない。それは結構あるかも、本当に思いつきでやって材料足りなかったりとかはする。スープの名前、うん、北海道。何優柔不断の逆って。うん、書いてなかった、大丈夫。なんか調理元みたいな書いてあっただけ、まあ、それはね分かんないだろうから、大丈夫。今粒もうちょい水いるかな、結構トロトロよ、ほらホットケーキみたい。なんで包丁に落ちてんの。
水少ないのかな。うん、でもあれだよ、うちの妹も言ってた、じゃあちゃんってさいつもさなんかさ適当に作ったやつの方が美味しいよって。失礼すぎやろ。まエプロンしてるよ、これだよ、私のエプロンはこれです。あ、そうなのね。たこ焼きはね本当に家でもあんまやんないから。わかった、じゃあ全部入れる。え、センスいいって褒め言葉、あ、やったね。本当にたこ焼きってこれでいいの。確かに、でもたこ焼きのお店行った時もさトロトロだよね。ね、確かに。じゃあそうじゃん、じゃあもっとサラサラにしいちゃおう。確かに確かに、私本当にたこ焼き友達とたこパなんて本当に人生で一回したことあるかないかだからさ、それもそのたこパのさ準備もさ私たこ切ってただけだから。そうだよ、自己流が一番おいしい。あ、確かに、はい、そういうことです。私は本当に料理できますので安心してくださいね。できますから本当に。あの証明したいんだけど、料理配信とかしたいんだけど背景の問題でちょっとできなくて。え、もう入れない方がいい。私ね紅生姜食べれないから入れないの、いつも。え、シャワシャワかなこれ、これシャワシャワかな。ね、包丁使う前から怖い怖いって言わないでよ。え、揚げ玉入ってるよ、そのくらいでいいと思う。本当に本当に、え、たこ焼きで照明は難しいぞ。だってだって作ったことないもん。シャバシャバだね、怖いからもうちょっと入れちゃう。天かすまだだ、そうだよ。でもちゃんとあるからね、ほらいいの買ってきたんだから。よいしょ、まあ、たこ焼きはね、うん、もんじゃ焼き、私もんじゃ焼きもあんま食べないかも、こういう焼く系あんま食べなくてさ。そう、焼くときに入れるよね。顔ちっちゃいな、ありがとう。イエイ、なんだっけ、イエイってこれ何、イエイって。水の代わりにカルピスはやだ、さすがにやだ。あ、タコ切ります。じゃあこれはちょっと一旦寝かすということでこちらに置いときますね。え、大丈夫、倒れない、倒れそう、ここ置いとこうかな。はい、じゃあタコを切っていきます。はいはい、包丁ですね、タコですね。やだよ、チョコ入れないよ。わー、アイラブユー、ありがとう。寝かす。やだよ、倒れたのは。さすがに私発狂するわ、さすがにね。あ、うん、タコの香りだね。僕はボテヤンの常連だったので。お、粉物には詳しいの。私あんま粉物あんま食べなくてさ。そう、わあ、偉い、ありがとう。ホタルイカ入れる、ホタルイカ売ってなかった。これなんだろう、夕ご飯って食べてきていいよ、食べてきな。え、なんかタコさん点々ある、大丈夫。あ、ぷよぷよしてる。タコさん、ちょっと失礼します。よいしょよいしょよいしょ。ちょっと買ってきた部位間違えたかな？大丈夫かな？タコってちっちゃい方がいいんだよね。多分わかんないけど。今度メンバー呼んでロシアンたこ焼きパーティー。嫌です。最近ね、メンバーうち来ないの。そう。メリーがこの前来たかなぐらい。私の誕生日迎えるときメリーと一緒にいたもん。メリーと12時になるまでとか言って年越す並みに一緒に楽しんだ。サイズ次第か。オッケーオッケー。どのくらいがいいかな。
たこ焼きのタコってどのくらいかな。今タコ切ってるこれぐらい。どう？わかる？タコ切ってる絵面見たい？あんま包丁移さない方がいいかなと思ってるんだけど。どうです？え、難しいよタコ切るの。こんぐらい？でかい？白に白見えんわ確かに。でかいかこれ。もう半分。ちっちゃいぜみんな。私豪快だよね多分。え待って、タコ余ったら本当に目に呼ぼう。たこ焼きパーティーしようって、スプリング終わったらたこ焼きパーティーしようねって言っててやってないの。これくらいかな。あ、先端恐怖症。じゃあ見せないでおくよ。まあ、たこ焼きするときに見えればいいか。オッケーオッケーオッケー。じゃあちょっと待ってね、今タコ切ってるから。いいサイズ、手切るのありがとう。こんぐらい、これペラペラだからいいんじゃないね。いいサイズだよね。私本当にね、味噌汁とか本当に何か作るときもいつもサイズがねでっかいの。肉じゃがとかもどでかいし。でもでっかいからこそ、あの検定でちょっと野菜のサイズがでかいって言って減点食らったけど、でも合格したから OK。 ぶつ切り豪快でいいの。そうだよね、そうそう、こんぐらいか。具が大きい、鼻が大きいに見えた。そう、具が大きい、そうそうそう、私具大きいんです本当に。こんぐらいかな。いっぱい、あ、ウインナーとか買えばよかった。なんか買いに行くまでなんじゃら買おうなんじゃら買おうと思うけど、買いに行ったら急にケチが出て、こんなに冷蔵庫に余っても食べないなぁって思って買うのやめちゃうの。え、そうだよね、チーズ入れても、そう、チーズ、ウインナーじゃない、タコじゃない。どう？わぁ、だるまさんありがとうございます。乱切りはでかいぞね、チーズ美味しいよね、わかる。私家で食べた時はタコじゃないのも入ってる。でもね、チーズだけではあんま食べないから私。そうだから、それ考えたら、あ、チーズ食べないなって思って買わなかった。かわいい、ありがとう。まあね、家族が来てね、チーズ食べてもらえばいいんですけどね。確かに、とりあえず一旦作ってみるか。ちょっと手拭きたいぞ。いや、洗った方がいいかな、これ。洗ってこようかね。でちょっと余ったのここに置いて、このタコさんもここで寝かせておいて包丁はあれだから、タコさんをお皿に入れたいから、いや、ここに入れよう。寝かせると美味しくなるからね。そうなの。こんばんは、こんばんは、ありがとう。よし、じゃあね、いっぱい切ったからちょっと待ってて、みんな目つぶってて私立つから。よいしょ。
ねえねえ、みんなにさ質問なの。じゅっちゃんかわいい、ありがとう。おいしくなる、おいしくなる、ありがとう。こんばんは。そう、ちょっと質問なんだけどさ、このイベントってさ7時何分までじゃん、何分だっけ、7時59分までじゃん。それは終わったら3時間超えてもいいのかな、どう思う。あ、ハートありがとうございます。そのまま超えて続けててもいいものなのか、一旦切らなきゃいけないのか、どうなの。一旦続けてていいってこと。じゃあ今日は最悪10時まで続けてもいいってことか。まあ、そんなにやらないけど、やらないけど。オッケーオッケー。これついてるかな、ま、熱くなるからわかるか。じゃーん、あぶねえ。こんな感じ、見せたいの、見せられないけど、こんなのです。あ、ハートいっぱいありがとうございます。よいしょ。じゃあこれはイベント終了後は続けて大丈夫。 OK。 じゃあ今日はじゃあ時間を気にせずにやっていくね。あ、イベント終わるまではちょっと気にするけど、よいしょ、まあ、いい感じに続けます。ここまで映っちゃってんので、私このパン買ったこっち久しぶりにこういうパン食べたくなっちゃって、懐かしいなって思ったから。ん、じゅちゃんかわいい、ありがとう。タコパだでしょ、かわいいでしょ。火傷しないでね。うん、頑張る。火傷はしないと思うさ。熱くなれ熱くなれ。ちゃんと今日竹串も買ってきたから。あ、食べないから見てる。パン入れません、カルピスも入れません。飲むんです、私が。久しぶりにジュースを買いましたね。いつも野生生活だから。油引くよ。いっぱい入れた方がいいよね。入れすぎた。みんな今ハラハラしてるでしょ。うわうわ大丈夫大丈夫、うわ怖い怖いとか思ってるでしょ。私わかるから、みんなが考えてること。はあ、ワイオレンジ色、野菜生活。そう、オレンジ色好きなの私も。爆発する。え、何。うん、これでしょ、拭くよ今から。ハラハラしてない、してるくせにみんな。確かにちょっと油入れすぎたかもしれない。まあでもキッチンペーパーで吸い取ってね、後からまた多分引き直すとき使うからちょうどいいかも。だってほら、たこ焼き屋さんめっちゃ入れてない油。私めっちゃ、あ、得意だから安心。よかったよかったよかった、そう言ってくれる人がいてよかった。でもね、やっぱね、料理しててもさ、バチバチ言ったらめっちゃ怖い。熱いと痛いじゃん、飛んだら油。それもなんかこのホットプレート安定してないし、ね、あと1時間だね、頑張る。大丈夫だよハサミで調節する人。わ、誰もありがとうございます。あゆあゆよりジュナジュナしてる。分かったって、え、分かったって。じゃーん、わ、ありがとうございます。緑の何、ありがとう、いっぱい。今みんな配信してる？どうですか？じゃあちょっと入れてみますかね。捨て油引きとか怖いこと言うぜ。
おおおおおおおいい音してるじゃん、いい音してる。でもこのたこ焼き器ね、確かね端っこねあんまりね熱取ってないんだよね。おおいい音してるよ。ねみんな聞こえる？いい音してんじゃん。いいねいいね。おおおお。見える？音聞こえた？わあすごい。オッケー。あ、天かす入れます。ぽくなってきたねでしょ？いい波乗ってんね。懐かしいぜそれ。いい波乗ってんねは懐かしい。めっちゃ昔じゃない？ちょっといっぱい入れますね。あ、飛んでった。かけます。どんくらい？あ、かけすぎた。うわ、入れすぎた。まあ、入れすぎが美味しいってかな。こぼさない、大丈夫。ねえ、集合体恐怖症さんどう？いい香りしてきたでしょ？いい香りして、タコ入れまーす。よいしょ。入れてまーす。あ、確かに大きいわ。みんなの言う通りでかいね。私のタコでかかったね。じゃあ次切るときもうちょっとちっちゃめにするわ。学んだ。中お入り、中お入り。香り微妙、微妙。本カツをふりかけご飯な、お、本カツを買ったんだ。言ってたね。美味しいでしょ。みんなも本カツおすすめですよ。卵も美味しい。可愛いな、ありがとう。ね、どう？ツインテールしてるメイドさんがたこ焼き作ってますよ。自分でメイド言うなって感じだよね。もうメイド服とか着てみたいよ。え、そう、今日はほら金のさ、ゴールデンウィークのさメイドエプロンなの、それちょっとメイドっぽいやつに買ってみたんだよ。これで調理実習とかやってたから、学校の子たちにはもう先に見せちゃってます、私のこの姿を。制服にこのエプロンですよ。ちなみにいいでしょ。どう思ってたのかな、一人だけこんなさフリフリワンピース着てさ。ね、女の子たちはみんな可愛いって言ってくれたけどね。美味しい。いいでしょ。学校の子たちにみんな嫉妬してんじゃないの。これ上からかけるよね、こうやって。わかんないけど、なんかお店屋さんのを見てる。コスプレならみゆみゆさんのコスプレかわいいよね、本当にね。あのね、受付とかでね、みゆみゆさんのね、トレカ見せてくれるのみんなで、いいでしょうって言ってね、自慢してから去ってくる。わざとだね。同級生に生まれたい。同級生ね。でも同級生だったら出会ってなかったかもよ。私の同級生はみんなツインテール嫌だっていうの。これ鼻に熱いぞ。お、金のだるまありがとうございます。大丈夫かな、トモ開けてるから大丈夫だと思うんだけどね。よしよし。低めのツインが好きなの？これ高め？耳上だ、耳くらいなんだけど、どうなんだろう。なんかうちにあるたこ焼き器はさ、ここに線があってやりやすいのね。これはね、まあでもこれはあれだから、くじで当たったやつだから、そんなね、そんなね贅沢言うなって感じですね。確か一等だったはず。妹とせーのって言って引いたの。これは若干高いけど。何？高いけど何？文句あるか？
よいしょ私なんかさカステラみたいになってるなんかパサパサなんだけど大丈夫これ。まあ、初めてね自分でたこ焼き作ったってことでね、まあ、みんな初めてだから許して。あっちゅえええすごい、わかる？鉄板の温度高くないか？もう焦げそう。え、なんか温度調節できないのこれ。切ろっか一回、それがいいね絶対。あ、なんだっけこれ、こうわねえパンになってるパンじゃんこれありゃーありゃー、これありゃーってやつだよ。うわ焦げてる、これ難しいプレートだね。おいしょ、あーちゃー焦げてますせ、これもう匂いが焦げてる。待って待って、やばい あちゃー、これ大丈夫かな、不安だよ。まあまあたこ焼きは料理じゃないからね。まあこういうこともあるよね。確かに受難以上にこちらが不安です。だってだってそうじゃんねえいや1回目だからこれ、そう人生初一人たこ焼き。うわそうだよ、今までだってこのプレートでやってこなかったし まあ許せって。挑戦する姿に感動した。なんか本当に私さ何もできない子みたいになっちゃうんじゃん。できるよ、ハンバーグとか今度作るって。それで分かってくれるでしょみんな。よいしょよいしょ、間に入んないうん、火が通ったら食べるよ。なんじゃこりゃ、もうたこ焼き作らない。これ富山また持ち帰ろう何かそれがいいと思った。これ麻生家に返却ですねこれ。ママさん見てるかな、どうでしょう、見てるかな、どうでしょう。まあ見てても無言で見てるさ、ハラハラしながら、ほんまにあいつなと思ってフ戻されても困ると思う。確かに確かにそれはそうね。でもこんなのが新潟にあってもね。え、そうこれ焦げてない感じ。なんかね本当にね見てたらカステラに見えてくんだい。なんか本当にちゃんとしたたこ焼きが食べたくなったこれ作りながら明日たこ焼き食べてこようかな、おうちのじゃなくて。え、多分ママもパパも心配して見てると思う、危なっかしいやつやわって
でもさ、たこ焼きっぽくなったよこれ。だいぶ。私昨日ゆあちゃんにね、配信終わった後連絡したんだ。ゆあちゃんの一人オリンピック好きって。でさ、私さ、その連絡越しでもめっちゃ富山弁なのね。カステラとか言うな、カステラとか言うな。確かにカステラに見えてきた。匂いもカステラ感じてきた。多分もうこれカステラ。ファミリーズ。もうどうすることもできないこれ。まあでも私配信中に食べないから。まだひねくれてるから私。なんで見ちゃったんだろう。え、そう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 、場所によってなの。そうなの、本当にそうなの。そう、ほら見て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 、これいいんじゃない。こうやってさ、こうやってさ、こうやってさ、こういう移動の仕方もありじゃない。あー面白い。配信中に食べてもいいけど、よいしょ。まあまあ1個ぐらい試食で食べるってのでね、終わった後に私はお味噌汁とともにゆっくり食べようかなと思ってる。まあでも何時まで配信するかにもよるよね。でもたこ焼きならさ、一瞬でパクっていけちゃうから食べてもありな気もするけど、どうなんでしょうかね。火をつけてちゃんと焼きな。確かにつけた。あ、つけてない、ごめん、コンセント抜いてた。私食べるの好きなんだよ。よいしょ。食べるのが好きなんですよ。そう、でもよく学校でも食べるの好きだから、休み時間にせんべい食べたりお菓子食べたりしてたの。その食べる姿がいいってもう言われてたんだよ。わ、冷たい。ほわほわほわ。そうなんです、食べること大好きなんです。でも別に食べることが好きだから大食いだからじゃなくて、そう、大食いではないけど食べることが好きなの。わかる、言いたいこと。大食いが好きってわけじゃなくて、熱い熱いっていう。私めっちゃ猫舌だよ、熱熱の食べられないの。なんかね、パンに見えるこれ。もう一回分あるから、もう一回分。そっか、配信終わったらこのホットプレートを洗わなきゃいけない仕事が待ってるんだ私。あ、金のだるまありがとうございます。原さんに追いつけるかなみたいな。うわ、今原さん配信してる？てか今誰配信してる？みんな何してる配信で、そもそも。タコ見たくない？見てタコ、ほらあのタコみたいだよ。このルーム見てるか分かりません。お、みんな配信してるか。OK、ありがとう。もうみんなもここにいてね、ずっと。ナギはね、忙しいの今日。
今日忙しい日なの、許してあげて。 U ターン劇場して UFO にも見える。あ、確かに UFO にも見える。 U ターン劇場何、歌ってるってこと。あ、思い出いっぱい公演のやつをやってるってことかな。あれ、ジュージュ言わなくなった。なんでついてるよ。あ、点火触った。あ、そう、劇場する。いいよ。うん、カタカタ言ってる、カタカタ言ってる。ついたみたいだ。見てこなくていいじゃん。食べたぞ。わあ、金のだるまありがとうございます。え、そう、今目の前に目の前に天かすがあったからどんな味なんだろうなと思って食べた。こういうさ、ね、ちゃんとされてる天かすってね、どんな味か気になるじゃん。料理に混ぜること以外あんま食べないからさね、わかる。どうしよう、なんかちっちゃいところにもうちょい入れる液体、どうするべきなんだろう。味ないね、確かに。あー、そのラーメン屋さんの天かすもいいね。最初にひっくり返したこれね、しぼんじゃってるソースかけるよ。確かにこれはこれ、ここのマンがいいかも。楽しいね。まあこれもね、チャレンジですよ。あ、そう、チャレンジで。トゥインテール。じゃあちょっとさ、このさ、たこ焼きのさ、中焼いてる間になんか喋るわ。うん、見てこなくていいから大丈夫だよ。じゃーん、ツインテール私のレアなツインテールとたこ焼き、じゃーん、スクショ、急な、うわー、ありがとう、金のたこさん、ありがとうございます。そう、たこ焼き、それにちょっとかけたの今日実はそう、長いんです、胸より下ぐらい。私がさ、グラビアやったら髪の毛で隠せちゃうよ どう、髪の毛で隠したグラビア自分で言って自分で何言ってんだと思ってるから安心してまあ高校卒業してね、できたらいいよね。髪の毛で隠すのはしないけど。どこをとか言うんだよここのね、いい場所いい場所そう、長い髪の毛でね。あ、みんなカラオケか、確かにカラオケもいいよね。じゃあたこ焼き焼き終わったら一曲歌うか。いい場所そうだよ、いい場所だもんみんな私に言わせようとして楽しみやがってねえ、そうだよね、カラオケしたのでもね、私はこうたこ焼きをしたいと思ったから今日はたこ焼きにした。拭いてしまったよ。え、だよね、見たことないもん。いや、さすがにそこまで私脱ぎたくない、まだやだ恥ずかしいじゃん。カラオケ、まあだろうね、
私みんなと違うことしてるから、ね、まあいいでしょ。みんなどこのやつ見ても歌ってるなと思ってここ開いたらたこ焼き作ってん、よくない？よしできた。昨日ゆあちゃんに言われてね、そうゆあちゃんに私配信でやってたらなんか周りにこの配信は好きじゃないとか言われてとか言ってめっちゃ泣いたみたいな言ったの。そしたらゆあちゃんがね、ジュナはジュナのルームなんだからジュナは好きなことをしてもいいんだよって言って最年少に言われた言葉よ。大人すぎやろあの子。ジュナは自分のルームなんだからジュナの好きなようにしていいんだよって言ってくれて、もう本当にね、もうゆあゆあ本当に優しい、本当に大好き、本当にさすがですね本当にあの子、ますます好きになるだと。だってなんだってね、お皿に並べます。そう本当にゆあちゃんいい子す、もういいこと言われた、本当に本当に嬉しい言葉をね言ってくれてね。私はね、あー元気出たちゃーって言っといた本当にゆあちゃんにね11時ぐらいに連絡して、本当にね中学生にそんな時間に連絡すんなよって感じだよね。すぐおやすみ言われたわあーたこ焼き、たこ焼きじゃない金のたこありがとうございます。でたっちゃー、そうなんね、嬉しいちゃー元気でたっちゃーって言って、方言すごって言われでゆあちゃんはなんだっけダベって言うそうダベインダベインダベ、ジュナのルームだから好きねんやにやっていいんだべって、ジュナのルームだべさすがゆあちゃんだわほんまに、会いに来たっちゃ金のたこ焼きさ、どっちも方言すごい多分ゆあちゃん絶対ふざけて言っただけだよあの子ダベって本当におもろかったなんかさ、自分はさ富山弁使ってると思ってなくてさ、そんなだっけとかそう言ってたの、方言すごいって言われて気づいて、長いやけどさね、ほんと面白い、揚げドーナツみたいなもうほんとにね、ベビーカステラみたいなのできました。見栄え汚いけど許して。そしてですね、またまた皆さんに突っ込まれますが、たこ焼きのソースではありませんちょっとマヨネーズ持ってくるから待ってて、みんな私昨日さあんなに配信でもう食べないからとか言ったのにさ結局食べようとしてるよね私。さあさあそのソースなの、あー金のだるまありがとうございます、流れ星もありがとう、マヨネーズはちゃんとありますかけますね、なんかいい感じにかけたい、めっちゃたこ焼きみたいな感じで。そう本当はホットケーキ作りたいと思ってたからさ、生クリームも解凍してたんだよね。いきます、あんなに配信で食べないと言いましたが、私はやっぱゆあちゃんが言う通り、私は私のルームなので私は好きなように自分でします。はいはい、阿波鳥と鰹節買ってない、やらかした。で阿波鳥は笑ったら前歯につくから鰹節買い忘れてたな、くそ悔しい。海苔ならあるよ、味海苔ふりかけとか、あ先にソースなのね。最年少に言われて気づく18歳、確かになんか鰹節とかないと寂しいねおにぎりみたいに海苔で巻く、笑って歯に海苔ついててもいい確
かに。じゃあのりも持ってくる。はい、また立ちますんで皆さんお目目をつぶってください。私はねやっぱねこうリモート会議と同じよ。昔流行ったでしょ。あー金のだるまありがとうございます。よしのりをちぎって入れていこうか。わー金のありがとうございます。靴下あるわ。私裸足が好きなの。あまりさ家の中で私靴下履きたくないタイプ。でも人ん家とか行くときはちゃんと履いてくから安心して。そうでもまあ私はね外出るときもヒールですから。えどうし、なんかまあなんか自家製のたこ焼きみたいな感じでいいんじゃない。これすごいいい感じだ。ちょっと食べるね。海苔、味のりって美味しいよね。うん、私昔からずっとそうなの、ヒールなの。身長も漏れるじゃん。うん、お腹すいた。私もう配信で食べないとか言わない。もう配信で食べてやる。いいじゃねえか、食べた。私ねちっこい女なのでずっと言いますよ。厚底スニーカーも履くよ。なんかさ自転車さニッケしてたらさあのちょめっちゃ遠くまで乗ってたとかじゃなくてちょっとなんか家のところでこう乗って遊んでたのね。そしたらさ後ろのさタイヤにさ厚底スニーカーの厚底の部分絡まってさ大変だった。いただきます。うん、ちょっとソースがたこ焼きじゃないけど味はたこ焼き、美味しいです本当に。うん、最近おにぎりに海苔使ってるの。いいね、味のりですか。そうだよ、いい席だったね。一番だから私あっち側によく行ってたから。うん、美味しかった。うん。美味しそうに食べるの本当？よかった。その味のりとともにね食べてるたこ焼き。じゃーん。味付けのりのおにぎり買う。あいいね。関西行きたい。私去年も関東の方ばっかりだった。スクショタイムする。あこのちょっとソースどかすか。はい、いきまーす。3、2、1。なんかさ YouTube のサムネ撮ってるみたいだ。じゃーん、たこ焼き。ちょっとツインテールをやっぱり出していきたい。そしてみんなこのレアなツインテールちゃんと載せてくださいSNS にちゃんと載せてくださいね。じゃあ、オッケー。
かわいい、ありがとう。うん、だるまもありがとうございます。うん、絶対約束。うん、何これ、めっちゃかわいい、すごい、ありがとうございます。スクショしちゃった。うん、初めて見た、ありがとうございます。たかしさん、ありがとうございます。天使、ありがとうございます。本当に頭切れてる、確かに確かに映んないんだよね。どうしたら映る、こうしたらいい。で、本当にすごいね、たかしさん、本当にありがとうございます。昨日初めましてしたもんね嬉しかった。名札つけててくれたからさ、めっちゃ分かりやすかったよ、ありがとうね。また会いたいね。お、たこさんありがとうございます。だるまもありがとうございます。最強タワーすごいね、本当にありがとうございます。じゃあもう一回やるねもう一回やるねちょっと頭も映るように、じゃーん。どうですか、覚えてるよ、嬉しかったもん、会えて、やっと会えたねって私言ったはず。お見送りでね、会えたからね。よいしょ、じゃーん、エプロンついて、長い髪の毛をね。なにそれ、優勝って出た、ありがとう、はあ、うんうんうん、4日にもあるんだ、まず名札つけてきて。うんうんうん、うん、見て、ジャージのズボンもう見せちゃったまあ下は見えないと思ってたからさ。うん、見せてないよ、ほらエプロン膝にかかったようなパンツが見えないように、ほらスカートだからさ、そうじゃあ日本ナインのジャージなの、そうメーカーじゃないの昔流行ったんだよこれ、このピッチリ系の。もう暑くない、うんうん、牛乳嫌い、牛乳は好んで飲まないよ。嫌いではないけど、おいしい。みんな私のツインテール可愛いってちゃんとみんなに見せてんたこ焼きもね、たこ焼きで美味しかった。すごい硬くて噛み切れないと思ってたんだけど、
全然柔らかくていい部分買ったなと思って思いながら食べてる今そうカラオケもしたいね。あ、待って、もうあと20分ぐらいじゃない、やばい。乾杯なんかよくわかんないけど、確かに。とりあえずさ、このあと1個のあと1個食べたらカラオケするかね。それありだね。でたこ焼き、あ待って、カラオケが終わったらまたたこ焼きしよう。これ食べなきゃ配信終わってからでもありだね。食べたから、これは配信終わってから食べようかね。なんか麺近づけますね。かわいい、ありがとう。ツインテールしたんだよそれしか言ってないけど今日。どうしたらいいのだろう。一旦ちょっとじゃあカメラ顔を隠すわ。歌えるようにちょっと準備するから待ってて。どうも。お、ついてしてきてありがとう。私ここです私ここです。すいませんね、カメラ移動してました。歌おうと思って。アップになったね。さっきまでめっちゃ遠かったのに。はい、ここにタコさんも見守っております、私のことえ、なんか近くに来てブスとか思わないで。うわあ危ない。あ、何でも配信始めた。よかったよかった。昨日初めて会えた記念にこれを。何これ何 LED 引っ掛けないかって心配してたの。引っ掛けました、しっかりしっかり引っ掛けました。私あれ、みんなの思ってることをさ、やっちゃうタイプなんだ私。そうやらないよねと思ってることをやっちゃうタイプなので、しっかり多分私は引っ掛けました。はい、立ったからごめんよごめんごめん、今はもう立たないよ、大丈夫、ありがとうね。あ、そう食べちゃってた。そう、流れ星ありがとうございます。ハートもありがとうございます。あ、音符もありがとうございます。ちょっと一旦ちょっと後ろ振り向きますね、振り向きますねわあ、ありがとうございます。流れ星つかないな。わあ、ちょい待ち。あ、オッケーオッケー、はいはいはい、オッケーオッケー、はい、もう見ないから大丈夫。はいはいはい、はい、準備万端です流れ星ありがとうございます。なんだい、ありがとうね、いっぱいキラキラも。わざとじゃないから
わざとじゃない、見てるよ、見てる見てる、視点見てるから、ほらほら、あー何これすごい、ありがとう。I love you いっぱい、ありがとう。ありがとうございます。かわいい天使ちゃんいっぱいいんじゃん、ちょっとかわいいからスクショしとこう。エプロンしたまま歌うの、うん歌う。ちょっとかわいいでしょこれ、今日このかわいいエプロン強調していこうかと思って。じゃあリボン出そう。エプロンじゃない風にも使えるんだってこれ。何歌う？I love you にかけての、どうしようかな。クマタワープレゼント、これは何？これタワーなの？これは何なの？タワー？これずっと残るやつ？なんだろう。ありがとう本当にいっぱい。なんかね、クマが10個でタワーになったのか。あ、残らん。なんか私分かってなくて、名前を読んでもいいのか読んじゃダメなのか分かんないんだけど、そうタワーだったら読んでもいいらしいの。これはタワーに入れてもいいのかな、どうなんだろう、わかんない、ごめん。いいなら名前を呼びたいところなんですがね。みんなすごい、本当にありがとうございます。ちょっとわからないから下手なことできない。あ、流れ星もありがとうございます、ありがとう、わーいっぱいありがとうございます。私的には同じなら呼びたい、呼んでもいいよね、わかんない。あー金のタコもありがとうございます。じゃありょうたさんもありがとうございます。金の何、あーたー、ありがとうございます。ライトさんもありがとうございます。うん、全然細かくしてもいいの、ありがとう本当に、くれたのには変わりがないから、私は呼ぶよ。だって一緒なんでしょね。歌うね、本当にありがとうございます。ライトさんありがとう。こんばんは、充電器さしたいな。これ刺さってなくない？あれ刺さってなくない？ん？ん？ん？私これどこに刺した？あ、ここに刺したんか。わあ、流れ星ありがとうございます。よし、じゃあ今日もキラキラさせてきますか。これ大塚さんに突っ込まれたんだよね。うん、ありがとう、嬉しい。初めて会えて嬉しかったもん。ね、これみんなとさ違うでしょ。ね、こう急に来た人びっくりだよね。あの別歌う？いきまーす。いいですか？歌いますね。あと、え、待って、あと15分ぐらいじゃない？え、違う？あと、え、わかんない。とりあえず歌う。みんなのことがね。いきまーす。なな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 。なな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 。さあ、あと15分だね。頑張るよ、残りも。みんなも一緒にやってくれ。ほら、何度も見たことのある雨上がりの虹なのに、今日だけはなぜなの、いつもより鮮やかに見えるんだ。君が遠い街へ引っ越すなんて突然言い出すから、夢が急
して君の存在に僕は気づいたんだ。あのさ、いや別に言葉にはできない I love you。 幼なじみだ、なんか恥ずかしい。どんな時だって友達だと固い約束をしてきた僕ら、今になってどうすればいい。このままでさよならだから今日になさそうに、そんな元気なら引き止められない、涙が出そうだから。ありがとうございます。あー、ミラーボールもいっぱい、本当にありがとうございます。ごめんね、ちょっともう飛ばない。あと10分ってね、さっきちょうど見えた。やばい。カズさん、ありがとうございます。ちょっと本当になんて嬉しいんですか、こんなキラキラいっぱい。本当にごめんね、スクショいっぱいしちゃって嬉しくて。ありがとうございます。どうする、あと10分なんだけど、もう一曲言っとく。ありだよね。何する、これ最後にしちゃえばよかったね。ちょっと間違えちゃった。かかとを鳴らせとかにする。ちょっと間違ってる。今歌うあれじゃない。何がいいかね。やっぱマックスとかにした方がいいのかな。ね、もう一曲いけるよね。え、これはさ、時間を切る。ね。え、ありだよね。歌唱力も頑張ります。ね、過ぎても大丈夫だってね、さっき知ったから。そう。でもその
ちょうどその時間を、イベント終了の時間はみんなはいつもどういうことをしているのかなっていうのは気になってるかもしれない。あ、だるまありがとうございます。今ここでかかと鳴らせ、信じる者のおたけびだ、高らかにかかと鳴らせ、平等な世界の床を響かせろ。ありがとうございます、ミラーボール。すごい、ありがとうございます。本当にありがとうございます。全力で戦う君に届くだろう。勝ち負けだって大事だけど、どれだけやりきったか、最後の力も振り絞ってチャンスをつかみ取れ。こんなにもがむしゃらに我忘れ、汗を流すその瞬間、人生何度あるだろう。青春よ青春よ、最高だ。勝利へのかかと鳴らせ、道だけ決して見せるんだ。決心のかかと鳴らせ、応援してる僕らは疑わない。ありがとうございます。音響も金の誰もありがとうございます。諦めずに頑張る君が優勝だ。ここに来るまでの長い道のり、脇でも振らずに聞いた。どんなに遠くの夢だって一歩ずつ近づけ、いつだってまっすぐに前向いて、迷うことなんかなかった。約束の場所を目指そうぜ、仲間たちよ仲間たちよ、遅れるな。栄光の拳上げろ、希望に見しめ戦おう。栄光の拳上げろ、どんなにピンチになってもひるまないね。 ありがとうございます。ミッチーさん、ありがとうございます。すごい、ありがとうございます。つかぬ君に負けはない、さよなら足の中、声は届いてるか、君の言葉誇りに思ってるよ。記憶より記憶に残れ、国のない試合をしよう、みんなみんなみんなに相談、このチームを応援するんだ。勝利へのかかと鳴らせ、道だけ決して見せるんだ。決心のかかと鳴らせ、応援してる僕らは疑わない。ありがとうございます。いっぱい、すごい、ずっとミラーボール、ありがとうございます。敵も味方もない、欲するが浮かれるか、諦めずに頑張る君が優勝だ。ありがとうございます。すごい、ペンライトもたくさんありがとうございます。本当にね、途中本当にクマさん出てきてびっくり、急な何虹もありがとうありがとうございます。楽しい。あと4分です。どうします、この4分どう過ごしますか。あー、何、あー、ありがとう、心抜かれたアイラブユーのクマさん、ありがとうございます。流れ星もありがとうございます。本当にたくさん、なに、え、なに、あー、ありがとう。アイラブユーの水色バージョンも可愛い、ありがとうございます。トヨさん、ありがとうございます。すごい可愛い、金の中に水色がいるパチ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 、ありがとうございました。どうする、あと3分ほどですが、どうしますか
3分だ。あーどうする、イベント終わっちゃうね。本当にたくさん皆さんありがとうございました。あ、応援してます、ありがとうございます。金のだるまさんもありがとうございます。すごい、本当にありがとうございます。本当にみんなが協力してくださったおかげでここまで12位になることになりました。どうする、急に急に5位とかなったらめっちゃびっくり。でも本当にありがとうございます、たくさん。どうしよう、お礼配信何する、何する、何がいいかな。いつも13位の方ばっかり名前読んでたから、次は30位ぐらいの方から名前読んでくってのもありだよね。どう思う、30位じゃ中途半端かな、どう思いますか、何がいいかな、悩んでるの今。あと2分です、どうしますか、どうしますか、 ASMR でもしますかどうしますか。あー、だるまもありがとうございます。ね、みんなさ、私の声でかいと思うASMR、 海苔を食べます。呼んで叫ばないよ、うん、貢献、あ、これこれ読める、思い切って100まで言っちゃう、ごめん残りの2分で乗り分かる分かる、貢献ユーザーって書いてあるでしょ最後の2分で乗りを食べる子やば、あと1分なんだけど、どうしよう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 って言って、え、みんな何したら、こういう時って何したらいいの、え、皆さん最後まで応援お願いします。トヨさんありがとうございます。あーすごい、本当にありがとうございます。み、国歌歌ってる、国歌、え、どうしよう、国歌歌うじゃん、よし、あ、あ今歌ってももうダメな気もするんだけど、焦りすぎて出てこなかった、もう終わっちゃうね。何食べるの、美味しいでしょ、食べろ食べろ、分かった、え、じゃあさ、歌いながら食べたらいけ、あ、なっちゃった、終わっちゃったよ、あ、1回目2回目もできなかったこれも私らしくていい配信ではないですか、うーん、タイミングちょうど、じゃあありがとうの感謝の気持ちを込めてこの歌を歌います。美しいあの街、軌道が進むと信じてきた、私が生まれ育った全てを知ってほしい、一番大事な人を連れて帰ること、出会ったあの夜約束した、終わりにしようか、よいしょ、ごめんね途中で止めちゃって、これでやめようかなと思ったから。
うん、本当に皆さんありがとうございました。俺もありがとう。途中も、最後まで歌った方が良かったかな。全然今からでも途中から歌えるよ。ねえ、皆さん本当にありがとうございました。たくさん、本当に。だってさ、23から始まったでしょ？すごい長い間みんな毎日さ、朝からさ、夜までさ、私が配信するのを見に来てくださってさ、たくさんいっぱいいろんなのさ、くださって、本当に、本当に皆さんありがとうございました。ちょっとさ、これどうしたらいいんだし、うん、全然みんなの、全然力になってない人なんていないよ。みんながね、協力してくれたからだよ。これは協力するあれだから、イベントだから。そう、今回はね、多分12位終わっちゃったんだけど、でもここでいろんなね、初めましての方にも私は出会えたし、本当にたくさんの方に出会えて、そう、すごいとてもいいイベントだったんじゃないかなってのは思ってます。本当にそう、初めまして、このイベントの間に出会った人もいるし、その前からずっと応援してくださってる方もいたし、そう、その方たちはずっとメールとかでも頑張ってねとか、そう言ってくれて、そう、そう、朝からね、私がね、本当に寝坊しても許してくれるし。そうね、だってみんな10時だって寝たかったでしょ、夜の10時、朝の6時とかも眠いでしょ。そうなのにさ、朝から本当に応援しに来てくれて本当にありがとうございました。まあ結果はね、まだわかんないけども、そう、メール取ってなくてもここの配信で頑張れっていっぱいコメントもしてくれたしね、コメントしてくれるからこそ、そう、会話が弾むわけで。そう、だから私が一人で喋ってるけど一人で喋ってないんですよ。テロップ変えようか。うんうん、見に来てくれてるだけで本当にこれはもう協力です。これは協力ですね。本当に私はみんなの力で12位になれたんです。ちょっと待ってね、テロップ考えるから。ねえ、今回ベータジュちゃん勝利見ようになりました。そうだから、そうなんですよ、本当に出会えてよかった。これからもぜひ見に来てください、お願いします。そうなんですよ、最初何で心配だったの。何が心配だったの。まあでもね、私はこうやって危なっかしいんですけどね。そう、何を喋っているかもちょっとあまり理解をしてもらえるか、もらえてたか分かんないんですけど、まあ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 、語彙力のない私ですが、今後もよろしくお願いします。本当に貢献ユーザースクショ、え、見れないの。見れないの。こう、え、見れないの。私見れると思ってスクショしてなかった。どうなの？え、ちょっといい？え、え、見れる見れる、よかった、見れるよ、本当に。もうビビらせんとって、見れるから。ちょっと写真撮っとくわ。じゃあみんな写真撮ります。はい、ピース。ピース。ピース。あれ30位っていないの。30位いないんだ、びっくりしちゃった。ピース。50位までにしようかな、読むのじゃ。聞いてるのもあれだろうからね。そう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 。
ピースペッパうん見れたよかったうん見れた見れたよかったピースしたみんな。じゃあ結果見ますねもう今言っちゃっていいのかな、どうなの、どうなんでしょうか。貢献ページで、確かに確かに、ちょっと待ってね、今見てみるわ。これはね、これはね、今日のやつを見たらいいんだよね、多分ね。あ、別の日か。じゃあ別の日にしよう、今日。今日じゃあもうあと残り何する。私本当に配信のこういうのをやったことがなく分かってなくて本当にごめんなさい。ん？いやー、これでしょみんな、これで合ってるでしょ。違う？こうやってあれじゃないの、全部の合わさったやつじゃないの。お礼配信は今日じゃないのね、明日とかなのね。分かった、みんなありがとう、教えてくれて。じゃああと残り何しますか。全然今日は余裕があるんですが、まだ8時なのですが、でも長くもやりすぎても多分さ、みんなね、そんなに見てても疲れるだけだろうから、ほどほどに終わろうかなとは思ってるんですけど、どうなんですか。私は今日22時までやってもいいけど、私全然多分一人で喋れるんだけども、どうなんですかどうなんですか。ちょっとさっきの途中の海苔食べていい海苔って美味しいよね多分私の夜ご飯今日たこ焼きだよご飯ですね、私。はい。鳥まで見つける？どうする？悩むね。何する？何時までする？時間決めよう。多分イベント終わったから、みんなあれしてる人も、もう配信終わっちゃう人もいるよね。こんばんは、こんばんは。弁当の期間でもっとジュナが好きになった。よかった、好きになってもらえて。やっぱね、イベントいいですね。勝ち負けっていうよりかは、私はいろんな人に出会えたことが嬉しいんです。イベントはこれからもね、何回もあると思うから、これからも皆さんよろしくお願いしますっていうのをアイロンしながら言って、本当にすみません本当に私の配信こんなの大丈夫なのかなと思ってる多分みんなと全然違いすぎて、みんななんじゃこいつ思うやろこれからも配信してくると嬉しい。するよ。まあ、こんなになんか朝夜とかはちょっとしないかもしれないけど、でも本当に1日1回はねできたらいいなと私は思ってるから、そう、ぜひぜひ見に来てください、お願いします。本当にお願いします。また見に来てください皆さん。そう、いろんな人に見てもらえるいい機会になって、本当に私は良かったと思う。そう、
ここは私のルームなので私の好きなようにやります。なので今食べてます。味のりが目の前にあったので海苔が食べたくて食べてます。自分が一番なんでね。はい。急なギャル精神、昨日まで弱々してたのに。初めて見てめっちゃ可愛いと思って。本当ですか、ありがとうございます。合ってたのね。じゃあ一回どの辺にいたんだろう。アンナの虜って書いてある。今日ね、珍しくねツインテールなんですよ。だいぶレアだと思う。前髪なんか長いな。まだ4回目なの？驚き。それはなんかずっと前からいたイメージ。あ、立ち見最前センターだったのね。立ち見ね。お披露目で泣いてたイメージが。みんな言うじゃん、お披露目で泣いてた子だ。私だけじゃないでしょ。そう、私あんまツインテールしなくて、それも2つ縛りしてもこんなに高くはしないんです。昨日会ってイメージが変わりました。どんなイメージになったんだね、どんなイメージになったんだね。こんばんは。確かに。あれでも第一印象が大事ってさ、本当に本当にそうだよね。第一印象。足が長くて目が。うん、何だって、目が小さい。だって目が小さいって言われるより足が短いって言われた方がいいんだけど。いや、やだけどね。目が小さいのちょっと気にしてんだから。だってさ、 DMM で見ててもさ、私さ一生懸命すぎて目、なんか目より鼻じゃん。鼻強調されてんだもん。やよ、ここにこうやって鼻のあれ、鼻線して出たいぐらい。褒めたんだけど、ありがとう。ありがとう、褒められた。何で高くいくなっていくもツインテール。第一印象は背が小さいのに目を離せなかったでしょう。でしょうとか言っちゃって。小動物、本当に小動物系、本当にありがとう。ちなみに昨日4期の前座チームで話してたんだけど、みんなあの動物に例えたらどうなのみたいな。でサホは犬とかね、ハラちゃんは小動物のあれだよねって、ハムスターとかそっち系だよねとか、そういうね話をしてたんだけど、私の番に回ってきたの。そういえばなんか、そう、私は私はみたいな感じでね、全然言って話してて、そうで、あれジュナに回ってきて、ジュナはうーん、猫目だから猫とかかなって言った中で、ハラちゃん一人だけなんだっけ、あの、ね、今出てこないけど、あのめっちゃハイエナ、ジュッちゃんはハイエナだよねって言って。ハイエナって言って、みんなで画像を調べたもん。そう、私ハイエナらしいわ。初めて言われたよ、ハイエナなんてね。まあ、みんな面白いよね。で、私はよいしょ。褒められてない、確かに。じゅっちゃんはハイエナだねって。本当に笑った、ハイエナって。
ジュナはビッパだね。そうビッパはね高校で言われてたで気にちょっと気に入ったっていうか面白かったから、よいしょ、あのポケモンのねやつを買ってビッパーをあれしてますね。スマホの裏に挟んでますね。まあ地引きではないんですけど電気つけに行ったの、イルミネーション消すために。別に歌ってもいいけどさ、たこ焼きも目の前にあるんだ。帰ってきた帰ってきたよ、ピッチカチカチカ何する、ゆらりゆらりとゆっくりとお話でもしますか。何をお話ししますか私公園で全く目はなくて笑った。え？だってねえ、だってねえ、え受付は私だった。そうだよ、そろそろたこ焼き食べなきゃ、もうカチコチの冷たくなってなってますよごめん、花ばっかり見てんの、そこが好きになるんかな。私なんで、みんな私のどこが好きなのちょっとメンヘラみたいなこと言っちゃってごめんみんな私のどこが好きなの。顔、そうカチコチの早いの、この感じが好き。全部好きです、笑顔ありがとう。やった、褒められた。よいしょよいしょ、笑ってるとこありがとう。そうなんか昔本当に言ったっけ、一回言ったな、なんかあんまり歯を出して笑うのが好きじゃなかったの、写真とかで。でも笑ったら可愛い、いいよって言われて、そう笑ったらいいんだって思って、私は笑うようになりましたねっていう話をしたような記憶もあるしないしみたいな。あごめん、たこ焼きしようと思ったけどスマホの充電がなくてさ。そうツインテールが似合うとこ、ごめんツインテールほぼ今日限定、ほぼ今日限定。よいしょ、じゃあさちょっと画角変えるけど、ここからいてっいてっとか言って、ここから配信します。たこ焼きです。ちょっと低すぎたかな、難しいねここでホットプレートで配信するのってさ。なとこ本当よかった、そう言ってもらえて。私今もうたこ焼きじゃなくて目の前にあるパンにしか目がいってない。こんばんは、ありがとうね見に来てくれて。気がついたらあなたはもう高3以上の高3なのでね。いつもねメールをねすごく長文でね、いつも本当に嬉しいの、読むのが楽しみなんで。やーよパン、パン明日の朝。いいんだよ T シャツでも。私は今日の配信でそうこれを着ようと思ったから。だからそれでもこれテロテロですごい寒い。そう言ったようにね、ありがとう。ちっちゃんかわいい、ありがとう。じゃあさ、あっため直す？これ。ありじゃない？
いいよね。ちゅちゃんかわちい、ありがとう。ちょっと油引き直すのもありだよね。どう思う？連絡来たの？友達から。めっちゃジュナに見られてるよってだって言うのかなと思って気になってたからでも周りの人たちもちゃんと見たよ。私受付でも言ってねって圧かけた人をちゃんと見た。いや本当に4日の前座楽しみでね。えでしょ、そう油引き直すのもいいかなって思って引き直してる。声枯れかけたわ。うん聞いたよ。枯れた。今日どう？枯れてる。昨日の夜もね言ってたでしょ。これめっちゃいいね自画自賛中。ジュナのジュっていう口したらチュの口になります。でもね油ねめっちゃかけたよ。どうなんだろう、まだ足りなかったかな。油吸いすぎたかもしれない。全然狙っていけない。あー確かに前回車で怪しまれて。ちょっとリングライト消えちゃうけどごめんね。たこ焼き中。そうたこ焼き中なの。そうなんですよ、たこ焼きしてて。そうでもあと10分でイベント終わっちゃうからって言って、20分か、歌おうって言ってたこ焼き一旦中断して歌ったの。I love you って言ってね、歌ってました。そうタコパ楽しいでしょ。ちょっと今ねコンセントいっぱい使っててどこ抜こうって思った結果テレビの電源抜きました。今日は外が賑やかです。ね、4日ね本当に嬉しい嬉しい嬉しい。今温めてます。昨日はハラちゃんとイチャイチャしたよ配信見た人わかるでしょ。たこ焼きのね焼きにもねちゃんと油を今つけてますよ。え声聞いてでも心地よい、本当に嬉しい。そう私ねそうよく言われるの、ジュナの声落ち着くって本当かって思うんだけどね。本当なんでしょうかどうなんですか、ジュナの声落ち着くって嬉しいよね言ってもらえて。電車の中で見てる、やった、移動中も。私みんなジュナで頭いっぱいですかね。4日近くで見れるといいね。わい、たまにしか嘘つかないいい人だね、嘘つかない。嘘はダメよ、誰がさんみたいにね。頭いっぱいです、ありがとう。ジュナで頭いっぱいにしてほしいなってもともとキャッチフレーズに入れとったのある時急になくなったキャッチフレーズしてみる。この配信久しぶりにやってさちょっと一瞬忘れかけてたんだよねみんなが好きなのはちゅっちゃん、10たす7はジュナー、ラッキーナンバー17番、富山県出身、高校に3年生、18歳のじゅっちゃんこと麻生ジュナです。はい、また入れ忘れました。頭ジュナで頭いっぱいにしてほしいなって本当にね言い忘れちゃうんです。そうなんですよ。よ俺の前髪で
そう、あ、多分ね、本当にほぼほぼ言ってなくて、多分みんなないと思ってると思う、それレベル。本当にほぼほぼ言ってなくて、そう、そう、ラッキーナンバー17は、え、自己紹介聞いたことない？言う、やる？温めてる途中に来まー、誰目当てで前座に来てるんだっけ？意地悪で言ってみる誰目当てだっけ？行きます。じゅっちゃん本当にまた来ました、ありがとう。最近気になってます？嬉しいこと言ってくれんがんけ、なんちゅう嬉しいこと言ってくれんがんけ。え、本当？ありがとう。じゃあ、もっと見に来て。そう、最近ジュナのじゅっちゃんのじゅって口してキス顔になるよみたいな、チュになるんだよっていうのにハマってる広めてこうと思ってみんなに言ってんの。そう、ヤンキさんフォローしてない。え、なんでそんな嬉しいこと言って、嬉しいことなのか分かんないけど、まあ私だけしか見てないってことで嬉しいってことでいいかなじゃあ4期のターン押しになってください。今日はそう、今日正面の遠目とめっちゃ近いアングルと斜めのアングルからお送りしておりますそう、スマホの充電がなくて、あ、待って、私自己紹介する、あ、ちょっとチャットは書くから安心して。え、そうなんだ。じゃあぜひいつかお時間があるとき遊びに来てください。でも配信見てるだけでも嬉しいよ、ありがとう。じゃあ行きますね。はい、て、例えばはいはい、みんなが好きなのは10+7は10。ラッキーナンバー17番、17番って最近ちょっとゆっくり言っちゃうんだよね探してんの誰にしようかなでも大体指さすところはカメラか17番の席に座ってる人に指してますそれかもう何も考えずにサカーってやってる本当に何も考えてない時ね。はい、でラッキーナンバー17番、富山県出身高校3年生のじゅっちゃんこと麻生ジュナです。あ、みんなの頭の中ジュナでいっぱいにしてほしいならやばいですね。これは7番ってどなたに、結構正面の方、今ホットプレート触って確認してる。それ結局どこにいる？ね、みんなが好きなのはジュナ、ラッキーナンバー17番、あ、ラッキーナンバー17番だ17番、みんなの頭の中ジュナでいっぱいにしてほしいな、富山県出身高校3年生のですね。はい、うん、大丈夫、反応が難しい、そうね、でもあれあれだよ、みんなが好きなのはって聞いたら、みんなはじゅっちゃーんっていうの、じゅっちゃーん、じゅーたす7はじゅなー、ラッキーナンバー17番、富山県出身高校3年生のじゅっちゃんこと麻生ジュナです。わかったか、
わかったか。多分ね、このジュナの頭いっぱいしてほしいなは封印されます。封印、ほぼほぼ封印してます。はい、ほぼほぼ封印してます。たまに言うかなぐらいだ。うんだよ、強制でしょ。わかりました。すぐ割れちゃうかもしれないけどでも1回目10ちゃん、2回目ジュナーって覚えればいいと思う。10たす7は17になるでしょ。だからジュナーでいいね。ジュナーって、ジュナーでもいいじゃん。17でも、17でも分かりやすい。うん、17に聞こえるから。17って言った時は間違いない。17ですよ。17歳、永遠の17歳。ほぼ10日前に誕生日になった。18歳に危なく乗り過ごす。18歳やけどな。その18歳になっちゃうのする。私も車の免許を取りに行きたいなと思っていますね。どうする、車の免許と原付の免許って一緒についてくんでしょ。じゃあ私は充電させてくださいにいつか出たいと、本当に出たくて。そう、入ったばっかりの時に有名さんに言ったことあるもん。私 が頑張って有名になってさせてくださいってい, い目標でしょ、出たいの。そう、そういう目標が私にはあるんですよフ大丈夫よ、チャイルドシートなくて大丈夫だよ。原付は足届くよ。たこ焼き、そう焼けてるんだけど、あの熱くしたいなって思って。で、あとはこの布が足りてない、こういうちっちゃいやつに。そう、あ、そうだよ、車のナンバーは17番にするよ。当たり前じゃないか。当たり前でしょちなみにうちの家族のもそうよ。最近ナンバー意識して見てないから車変えたし分かんないけど。私のヒールをチャットに、やだねー。安い車だからね。いや分かんないでしょ、私が何乗るか言ってないもん。当たり前だったの確かにみんな知らないのに当たり前とか言っちゃったの、ごめんね。全部うちの車言わないよ。でも麻生家の車だって思っても私乗ってないしね、大体だから私に車越しで会うことはないと思いますよ。その嫌だねが好きなの。あらあら、それはそれは。今も4期生さ、あれしてる配信、もしかして配信してるの私だけとかない。それはないか、どうなんだろう。ラッキーナンバー17番、おし様。ああそうなの、コインパーキングとかであるんだ。でもさ、自分でさナンバー入力してもみんなにバレることはないでしょ。あ、みんな知ってる、原さんとか原さんとか原さんとか。原さんそんなに強調すんだよ4期生いっぱいしてる。あ、ほんと、じゃあいっか。私もしてます、配信でタコパしてます。まあ、私のルームなのでね、私の好きなようにさせてもらいますよ昨日まであんなにさ、私もうさ配信食べないからとか怒ってたのに、食べてますね私しっかり
やっぱ食べたいじゃん、いいじゃんねえ、ほんとに、まあ、昨日はひねくれてただけなのね、そうひねくれてただけなんですよ、私拗ねてたの、ごめんよ。みんな夜ご飯食べたかい？今日の朝まで今日の朝までか、確かに今日の朝まで拗ねてたわ。おおお、めっちゃいいよ、たこ焼きうまいよね、上手やで、私やっぱうまいわ、うん、コツつかんだ、はい、いいねいいね、上手や私、めっちゃいい、あ、あ、調子乗った、ごめん調子乗ったこれは調子乗りました、はい、やらかしました、ですがいいんですよ、はい、チャレンジですね、これは。これはチャレンジです、はい、実験ですね、検証してます。出来上がったたこ焼きにまた新しい布を入れたらどうなるとか。おお、外が活発ですね今日。今度配信でさ、あのバイクのコールの練習とかしちゃう。ただいまー、うーん、ブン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 やろどう、口で切るコール、ブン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 あっちって言ってたね今配信のね、あー本当にね、本当にね、みんなね、本当にちょっとね、本当にね、富山も全然聞こえる、全然、うん、どこに行ってもバイクの音はもう聞こえます、仕方ないものなんですよ、はい、どこにいても聞こえますね、もう仕方ない音なんです、別に私そんなに族が好きなわけじゃないからまあまあまあ楽しそうだなみたいなね、うん、ちょっと仲間に入れてほしいなとか思わないよ、だってうるさいもんあの夜中とかにさ、あのさ、あのさ、うるさいねん。わざとだろこれ、絶対。本当にね。
当にね、詰めるぞって詰めたのかイメージ変えないで、私ずっとこれだから。本当にね、たこ焼きね、かわいいよ、見て成功じゃないこれね。えちょっと見て、布追加したらキノコみたいになっちゃったよたこ焼きさん、たこ焼きさん、わーお布って、そ布やん、服着させた。食べます、みんなも食べたい、いいよいいよ、で今顔芸してた私生地やろ、そう生地だよ、生地も布も一緒や。ほら私のしたかったコロコロコロ、はっはっはっまあ、うるさい何顔にずっとつぼってんのみんな、私漢字読めないと思ってるでしょ、読めないよ、まあでもね、ゴールデンウィークやしな、仕方ないよね。みんなね、今からあのね、こういう人たちはね、あれなの、夜行性なのよ。そうだから夜から騒ぎ始めるから、だから私はそうそうなんです、はい、このね、こういう時間に配信をするしてもいいのかと悩んでいたのね。あ、そう、暖かくなってきたからね、みんな冬はバイクやっぱ寒いじゃん、顔が凍っちゃうからね、バイクの風で。そう、わかるよ、もう春だしね、うん、暴走したくなる気持ちはわかる、だが、うん、近所迷惑だでもいいんだよ、うん、楽しいからね、まあ友達同士でね、集まってね、食べます、見てこれ一番成功したの、ごめんね、お皿汚くて絶対見せる皿じゃなかったよね、ごめんね、絶対見せる皿じゃなかった、本当にごめん本当にごめん、ちっちゃんかわちありがとう、取れない取れない感じだ、お皿見せてない、違うの、ああねえタコだけ抜けたタコだけ抜けた食べる、布焼きだね
よし、今日はたこ焼きが夜ご飯でいいかな。ちょっとたこ焼き食べてお腹いっぱいになっちゃった。あ、そうだったね、ソース先だったね。ただの焼き、確かに。みんなもあのこんな私こんな長時間配信してるからさ、みんなあの休憩してきていいからね。全然全然抜けてご飯とか食べてきていいからね。8時はみんな忙しい時間でしょ。ちょっと待ってね。ラジオ聞きたい。何時からだっけ。ちょっと待ってね。じゅっちゃんの作ったたこ焼き食べたかった。21時 OK。 あ、本当だ。25分から25分までか。じゃあたこ焼き食べて配信終わろっか。それは配信終わってから食べるよ。あとの残りの子たちは見て。たこ焼きエスタ、なんか恥ずかしい。本当私ちょっとアンポッタンなこと言っちゃったから、本当にみんな優しいお耳で聞いてください。本当にお願いします。わかんないけど、本当に緊張しすぎて。4期生は恒例の10の質問じゃん、みんなしてるじゃん。そうだからね。そう、そうなんですよ。エスナゴイさんは本当に優しい気持ちと優しい耳で聞いてください。ラジオはね難しいです。美味しいよ。うん、なんか言いたいことが言えなかった。うん、なんかちゃんと考えてきてたのに、ちゃんと考えてきてたのにそのことを言えずにわけわからんことを言ってしまい、それを皆さんにお聞かせることになるんですけど、本当にすいませんが、優しいお耳でお聞きください。やばい、配信しながら飲みすぎちゃった。美味しいよたこ焼き、みんなも作ってみ。なんかでもやっぱりお好み焼きが一番好きかも。でも、みんなで作ったもんね。確かにちょっと味変したい気持ちもある。うん、ちょっと飽きたかも。
うん、ちょっとお腹いっぱいだけど、でもね、このたこ焼きは後から冷蔵庫入れとくこともできるから。チョコないんだよ。でもあるよね。私この前びっくりしたもん。バナナ、そうバナナ揚げっていうやつ。何個食べた？1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、15。だいぶ食べたくない？ポン酢か、ポン酢ないな。醤油ならある。だいぶ食べたよね。結構な夜ご飯だと思うんだよねこれ。ね、てかもう9時だ、やばい。なんだかんだそう、あと2個。ね、確かに。いや、もう入んない。おー、いいね。ふにゃんふにゃんね、有名なたこ焼きの店でも8個だよね、確かに。だいぶ食べたよね、じゃあ。ね、で残り6個は冷蔵庫入れときます。うん、多分それがいい。明日食べたらまた美味しいしね、温めてね。たこ焼き食べたくなってきた？いってらっしゃい、買っておいて。なんか冷凍のたこ焼きもたこ焼きでちょっとべちゃべちゃで美味しい気持ちわかる。でももう味変するまでもないよ、1個だもん。ソースかけちゃったしね。ほんと冷凍のたこ焼き食べたの。じゃあ一緒だ、食べたもんね。コンビニ、あ、そうなんだ、そこ美味しいんだ。うん、じゃあ今度買ってみよう。やばい、飲み物なくなってきた、やばい。歌ったり食べたりね、忙しそうな配信やったな私。どう、楽しかった？6時から始めたんだけど。みんなもスマホの充電ないんじゃないの？そろそろどうですか？楽しい配信だった、よかった。うん、ガチ恋ですねそれは。会いたいんだな。うん、充電中。充電しながら見てる、よくわかったね。 19%、 おすごい。もうちょっとで 17% じゃん。みちゃんの配信楽しんでよかった。あ、そっかそっか、電車かと家着いた。やばい、タコ奥歯に挟まってる。よし、男女読みしますか。じゃあちょっと画面近く失礼します。ほんと楽しかった、よかった、ありがとう。こんにちは。今日スクショタイムもしようね。よし、13位からいきます。13位、寡黙な、あ、ごめんなさい、それごめんなさい、9位だった、ごめんなさい。13位、パンダのテオさん、ありがとうございます。
12位、ときめきこばさん、ありがとうございます。11位、坂州さん、ありがとうございます。10位、アルニストさん、ありがとうございます。9位、寡黙なペンギンさん、ありがとうございます。8位、音屋さん、ありがとうございます。7位、石ころさん、ありがとうございます。6位、ライトさん、ありがとうございます。5位、りょうたさん、ありがとうございます。4位、かずさん、ありがとうございます。3位、たかしさん、ありがとうございます2位、みっちーさん、ありがとうございます。1位、とよさん、ありがとうございます。今日たくさんありがとうございました。本当に、ね、いや楽しい時間、本当に私も楽しかったよ。ありがとうございます。スクショタイム、さっきのたこ焼きしながらもスクショしたけどね。いいですよ、もう一回しよう。背景的に大丈夫そうかな。じゃあねまたね。じゃあスクショタイムするから使ってくださいな。じゃーん、はい、あ、ほんとだ、すごいいっぱい、すごい、ほんとだ、気づかなかった、こんないっぱい、初めてだよこれは。すごい、ありがとうございます。よかった、ちゃんと髪の毛とかしててありがとうございます。本当にいっぱい、本当にありがとうございました。ではでは皆さん、スクショしたしたよ、みんなしたかい、強制みたいな感じになってるけど、皆さんよかったら本当にハッシュタグとかつけて載せてください。ちょっと見るのが楽しみなんですよ、いつも使ってくれたら認知もしやすいので、よかったらお願いします。お、 17% なった、じゃあ運命だね、もうえ、もう少しでなる、乗せときます、ありがとうございます。今じゅっちゃんに救われてました、ありがとう、本当に嬉しい。あと少しで掘るわ、ね、本当によかったら皆さんお願いしますね、フォロー。運命だね、そう、運命だよ認知も目指して頑張るぞ。認知知ってるかもしれない、いやでももうね、認知できてる人はできてるよみんな頑張るぞ、明日も仕事頑張れ、忘れないように会いに行きます。もう全然会ってなくて忘れかけてるかもしれないよあ、え、そこは始まった、よし、みんなで聞きに行きましょう。じゃあ皆さんお疲れ様でした、見てくれてありがとう、バイバーイ、みんなもエサコイサ聞いてねハートありがとうございます。